スレチックス藤浪3勝目、同点の9回登板、160キロ超連発で無失点、直後の延長10回勝ち越し。アスレチックス藤浪晋太郎投手が10日、敵地ミルウォーキーでのブルワーズ戦で同点の9回に救援登板、1回を無失点に抑えて3勝目を挙げた。チームは延長10回の末、2-1で勝ち今季初の4連勝。藤浪は1-1の9回に4番手として登板。先頭のウリアスを100マイル約169キロの直球で2匹に打ち取り、続くアンダーソンに死球を与えたが、ウィーマーオにボールにストライクから高めの101マイル約165キロの直球で空振り三振、カラテニを3匹に仕留めてマウンドを降りた。試合は延長戦に突入し、アグンは10回にディアスの敵地打で勝ち越し、最後は藤浪に代わって登板したロングが無失点に抑えた。藤浪は、前回登板の5日のパイレーツ戦では、2点リードの6回1四満塁で4番手として登板。2連続押し出し四球と義肥で3点を献上して逆転を許し、続く7回は1安打されたものの無失点。1回に3で1安打無失点、2四球、1奪三振で勝敗はつかず、この日は14日のマウンドだった。メジャー移籍1年目の藤浪は開幕から先発ローテーションに入り、4試合に先発登板したが、制球が定まらずカウントを悪くして痛打を浴びる展開でデビューから4連敗。その後に救援に配置転換された。これで通算成績は20試合33回2三で3勝6敗1ホールド、防御率11-23、奪三振34で吉四球31、暴投3となった。劇的だったわう、おめでとう藤浪。藤浪勝利投手で草。藤浪おめでとう。あと6連勝したらアスレチックスも勝率3割超えや。5月成績、藤浪2勝、大谷1勝、6月成績、藤浪1勝、大谷0勝。これは大谷のライバル。チーム勝ち頭とかもうエースやん。チームの勝ち頭エースやんけ。これは高校時代から大谷のライバルだった男、藤浪。エースのためにチームが奮起した結果劇的な逆転勝ち。やっぱり流れを変える男やで。3勝もしてんのか、当然、先発なんだよな。勝る数は意味ないとか言う人多いけど、引退したら投球内容は忘れられてメジャー通算なんかって語られるから重要や。藤浪さんってメジャー通用しちゃうんか？こちらは野球速報チャンネルです。あなたの持っている野球知識をぜひコメントにぶつけてコメント欄を盛り上げてほしいです。他にも面白い情報を最新で知りたい方は、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。